検証。後ろから強風が吹いても大丈夫？前方からの強風や吹雪に高い耐久性を誇る除雪機用スノーシェルターが後ろからの強風に耐えられるのか、2台のハイパワーブロワーで強風を起こし検証していきます。スノーシェルターはアーチ状の構造になっているため、後ろから強い風が吹いても風の流れを受け流しやすい設計になっています。検証結果、後ろからの強風でもシェルターが取れる心配はなく、高い耐久性があるため安心してご使用いただけます。